ガーラ、カンクロウ。なんだよ、こいつを追いかけてきたら合流できたぜ。なんだてめえら、一人も片付けてねえのかよ。お前もだろ。それにゲームはじっくり楽しむものだぜ。何がゲームだ。てめえのその遊び好きの性格は見ててイラつくんだよ。タユヤ、あまり仲間を悪く言うものじゃない。いちいちうっせんだよ、てめえも。何よ、こいつらチームワークボロボロじゃない。これじゃさっき以上に楽勝かもな。行くぞ。さっきよりも全然強えじゃん。チームワークが悪そうな割に動きがぴったり揃ってるなんて。へっ、俺たちを甘く見すぎてたようだな。俺たちは本来オロチマル様の護衛のために存在しているエリートだから、チームでの結界や防壁の忍術、呪印、封印術に長けてるってわけぜよ。なるほど、そういうことか。そういえばこいつらこの白寿司の時も三代目ホカゲとオロチマルの周りに結界を張ってたらしいな。つまり見た目は仲が悪そうでも実際はチームワーク抜群ってことかよ。そういうことだ。バラバラで戦っていた時にうちらを何とかしておけばよかったな。これで俺らの方が圧倒的に有利になったぜよ。ここでお前らを遊び倒してやる。チッ、残念だがそれは無理のようだ。うん、なんだ次郎坊。俺たちはここで時間を食いすぎた。もう木の葉へ向かわなくてはならない。そりゃないぜよ。あと少しだけやらせてくれよ。我慢しろ。てめえがいなきゃうちはサスケに薬を飲ませた後結界忍術ができなくなるだろうが。薬？結界？何のことだ。お前ら懲りもせず何考えてんだよ。ち、分かったぜよ。お前らとのゲームは
今度の楽しみに取っておくことにするぜよ。忍法雲縛り。くそ、逃げられたか。あいつら、この葉、うちはサスケとか言ってたな。ということは、行くぞ、この葉の里へ。あいつらが本当にオロチマルの手の者なら、この葉の里へ行けば何かわかるはずだ。確かに、もしかしたらオロチマルもこの葉の里に現れるかもしれない。じゃあすぐにこの葉の里に向かうじゃん。